膝を下ろして手と手の間に胸吸う。腕前にシフトして、足の甲で床をして、恥骨でも床をして、ローコブラ吐く、ダウンドッグ。2、3呼吸、ご自身の呼吸でいいので入れてあげてください。さっきと一緒です。吸って胸、背中いっぱい広げてあげて、吐く息、お腹吐く力で座骨が後ろ、そう、手のひらは思いっきりパーにしてあげて、手のひら指先でもマット捉えてみてください。はい、では吸う、腕、手と手の間、吐く、前屈、上体起こす、吸う、上伸びる、吐く、腕下ろす、ポーズ入れていくよ、吸う、吐く、前屈、吸う、ルックアップ、背中伸びる、吐く、ダウンドッグ。手のひらパーね。吸う、腕前にシフト、プランク、目線遠くです。吐くで膝を下ろして、手と手の間に胸、吸う、腕前にシフトして、足の甲でも床を押す、ローコブラ。今つま先上がっちゃってる方、腰でグイーンってやってもらってるので、しっかり足の甲と恥骨で床を押す、吐く、ダウンドッグ。はい、ではポーズ入れていきます。右足を手と手の間、足りない方歩いてきてね、足りない方は手を手前に持ってこないで足歩いてきてね。そう、手と足の幅変わっちゃうので足の方を動かしてあげてください。後ろの皮取ります。はい、ではウォーリアー前行きましょう。吸って両腕万歳、うん、合ってるよ。肩楽です。吐く息で前足、膝下、かかと、前足は垂直、足首よりも膝が前に出ていかないように自分で足の幅調整してもらっていいです。はい、では吸って背骨伸ばします。お尻が後ろに抜けていかないように、ここもお尻の穴を下に向けていきます。後ろ足強く、吐く息で左の腰が前、両方の骨盤が正面向く、後ろ足の付け根を内旋します。もしくは右の付け根を後ろに引いて左の腰前に押し出す。え、こっち向きゃいいか。はい、でも吐く息でウォーリアー2入れていきます。体左、腕前と後ろ、で目線は右手中指越しとく、ちょっと腕が高い、うん、肩楽でいいよ。あ、そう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 。で、左足のつま先はもう思いっきり90度外側向けちゃっていいです。あ、そうそう、それが一番多分踏みやすいと思う。うん、ちょっと内側入ってると踏みづらいと思うから、もうね、真横向けちゃっていい。そうするとしっかり踏める。前足は真下です。で、後ろ足は小指側も内側でも床をしてみて。あ、そうそう、合ってるよで、ここだけね、他のクラス受けた時も忘れないでね、膝が中に入っちゃって膝壊れちゃうので、つま先と膝は正面向きます。同じ方向向く。はい、ではサイドアングル入れていきます。右の肘、右膝上。はい、では左腕上がる、耳肩ズーンしないように、肘で膝を押して背骨伸ばす。吐く息で指先頭の方に伸びる方は伸びる、うん、耳かぶせられる方腕かぶしてきて、そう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 。で、左のかかとを押す力で指先が遠くに伸びていきます。かかととね、指先でちょっと引っ張り合いしてみて。あ、そうそうそう。で、手のひら下向けます。あ、そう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 。目線は脇下から天井か、もしくは指先見てもらってもいい。さあ、そのももの上にお腹、あ、ももの上に体は乗っかっていかないです。はい、ドア吐く息来たら目線床、両手床下ろします。降りた、降りたら後ろのかかと上げる、つま先立ち、つま先正面です。前足は膝下、かかと、吸って背骨がまっすぐ、右のお尻が外に逃げるので右のお尻中締まってあげます。はい、ではねじっていきますよ。右腕が上がる、胸の真ん中が鏡向く。あ、そうですね、そう、下の手にズンって乗っかないでね、指先天井、うん、そうそう、グンってなるね、指先天井。で、吐く息が来たら
右のお尻しまいながら指先頭の方、目線脇下から天井行けたら天井、そう出てきたら指先は遠くに伸びてみる。右の座骨と指先で引っ張り合いしてみて。お、いいね。いけたらね、かかと高く上げてみて。そうそうそう、いいよ。ちょっとじゃするね。うん、そう、かかとから頭の頭頂、指先一直線です。はい、では吐く息が来たら目線床、右手が下ります。はい、後ろ足、つま先の上にかかと、手はカップハンズでいいので前の膝を伸ばせるところまで伸ばしてみる。足の幅そのままでいいです。うん、ね、これもね、さっきと同じで、ね、右のお尻が外に逃げていくので、右のお尻中しまうか、内もも同士キューッと寄せてみて、内もも同士寄せる。はい、でさらに余裕がある方は前足のつま先上げる。あ、見える？ごめんね、見えなかった、ごめんね。うん、きつかったら足裏下ろしちゃってね。はい、では吸う息が来たらつま先しっかり天井上げられてる方は天井しっかり引き上げてあげて、吸ってその場で背骨が伸びます。胸張ってきて、きつかったら足裏下ろしちゃっていい。はい、では吐く息が来たらももとお腹寄せる。イメージでもいいよ。あと、まあ、きつかったら膝曲げちゃっていいからね、前足ね。そうそうそう、つま先はもし、そうそうそう、正面向けてみる。うん、そう、かなりね足裏伸ばしてもらってるから、あ、そうそうそう、気づかない、膝曲げてね。そうそう、もみもみしててもいいからね。はい、ではゆっくりとつま先上げてもらってた方は足裏下ろす、前足踏んでハイランジいきます。吸ってバンザイ、吐く息で前足膝下かかと、いける方は後ろ足もつま先の上にかかと、さっきと一緒ね、お腹抜けていかないね、お腹中しまいます。そう、できるだけ後ろの、きつかったね膝曲げちゃっていいので腰立ててきて、いける方は膝裏伸ばすと体がちょっと前に倒れるのでお腹引き上げて立てていく。はい、ではもう一度吐く息きたらウォーリアーツ。うん、足の幅変えてあげていいからね、前足は垂直に立ててあげると一番楽。はい、ではパールシュバコナーサナ入れていきます。右手を小指側に今日お願いします。ベタでもいいしカップハンズでもいい。はい、ではそのまま左手指先天井、そう、下の手足で床をし指先天井引っ張ります。思いっきり引っ張ってあげて。はい、では今胸と鎖骨が広がってますので、お胸潰さないようにまた指先頭の方、そう、胸潰れちゃうぐらいだったら指先天井でいいです。胸が潰れると呼吸が浅くなるので、ぜひ胸広げてきて。お、いいよ、ナイス。うん、すごいね、綺麗だね。そう、でいけたらお膝が正面向く。あ、そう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 、ナイス。そう、右のお尻で中入れてきて。あ、そうそう、気づけた、指先天井がね。はい、ではここから指先天井を、またカップハンズでいいのでお尻が後ろに逃げないようにお尻中しまって、前の右の膝伸ばせるところまで伸ばしてきて、ここら辺でもいい、いける方はしっかり伸ばす。で、伸ばすときに体が、お尻が後ろ逃げていくので、しっかりおげそを前に押し出す。ちょっと足が広めの三角になりますね。なのでピーンじゃなくてもいい、ちょっと膝曲げててもいい、背骨がまっすぐ立ってる。はい、では吐く息が来たら目線床、両手床を下ろしてあげて、一回ダウンドッグお願いします。足踏み欲しいですの方は足踏み入れたり、チャイルドポーズ欲しいですって方はチャイルドポーズ入れてもらってもいいです。今日はご覧になっていただきありがとうございます。ノアチャンネルの登録ぜひよろしくお願いします。